然わかんないままスタートなんで、僕ら荷物運びもしてたんですよ。あ、バッティングピッチャーなんてそんないなかったから、本当それこそ宮本慎也さんとか、ぜひ2006年のあのスタンドだったらもう寝ながら見れましたよ。いやいや。皆様こんにちは。 K-セカンドプレゼンツベースボールペディア、いつもご視聴いただきありがとうございます。今日も新興園寺にありますスポーツゼロよりお届けをしてまいります。そして早速ゲストのご紹介です。元ロッテ清水直行さんです。ようこそ。よろしくお願いします。お越しくださいました。よろしくお願いいたします。土いじり、土触っていらっしゃいますか？なんで知ってるのさ、今日も朝触ってきた。そうですか。そう、なんか今準備してるのがあって、はい、でも気になるイチゴが今気になってるから、あのイチゴがまあみんな緑で、これからですか、イチゴは。そうそう、イチゴは、うん、緑で若干赤いのもちょこちょこ出てきたかなみたいな。そうですか。なんで知ってるの、ね、シェア畑をシェア畑 ね、シェア畑。そうそう、なんか、うん、なんかいじりたくなってきたっていうのと、あの小さい娘がいるんで、はい、なんかそういうのも普段あんまり触れないでしょ、お店とか行って。そうですね。で、まあ、東京にいると、はい、なんか それ見つけて、まあ、ちょっとお試しでやってみようかなと思って今やり始めたんですよ。いろいろ道具も揃えられたんですか？いや、それがそこは道具全部貸してくれるんですよ。あ、そうですか。全てがその整った段階でやらせてもらえるんですよ。いいですね。僕には持ってこいでなんか集めるのって大変じゃないですか。はいはい、確かに。教えてくれるし、次これですよとか、うん、あ、なる、あ、その季節の旬のものであったりとか。そうそうそう、だから今準備しているのは次トマトと、はい、まあ、キュウリスイカみたいなのをちょっとね、やろうと思って。あ、そうですか。もう土が作ってきたんで、はい、はい、楽しみです、ね、そんな話でいいのかこれ野球やけど、まあでもいいですよね、土はね。そんな土はいいよね。土はいいよね。ということで、清水直行さん、はい、まあ、現役は13年間で9年連続規定投球回数クリア、はい、5年連続の2桁勝利、4度の開幕投手も務められ、はい、日本一も経験されました、うん、はい、まあ、長年エースとしてチームを支える活躍をされていらっしゃいましたが、はい、またその中で、うん、アテネオリンピック、はい、日本代表、うん、そして第1回のワールドベースボールクラシックの優勝メンバーでもいらっしゃいます、うん、はい、でさらには引退後はニュージーランドでの活躍、うん、あの活動にも尽力をされていらっしゃるという、はい、まあ、本当にあの幅広く、いろいろな活動されていらっしゃるんですが、広く浅くねそうなんですか。多分広く浅くなのかもしれないですけど、なんかいろんなことやりたくなるんですよ、素晴らしいと思います。 なんとなく、はい、なので、まあ、ニュージーランド行ったり、はい、うん、まあ、沖縄もね、今はもうなくなりましたけどね、沖縄行ったり、はい、まあ、そういった話も、はい、そうですね、かなり深いですけどね、あの清水さんの野球人としてのさまざまな歩みを今日は特にお伺いできればと思っております。はい、よろしくお願いします。というところでですね、まず一つ目のテーマ、はいはい、まあ、今年本当に盛り上がりました、うん、WBC、はい、まだその余韻が消えることはないという状況でもあるんですがまだ余韻あるんですか。余韻でもあれですよね、海外のメジャーの選手をこう各局追っていたりですとか、うんうんうん、メディアがね、あ、まあ、メディアはメディアの余韻すごくないですか。すごいですよね、ヌートバーのね、はい、その去年までヌートバーのとかなかったじゃないですか、うん、日本でね、うん、そうですよね。で帰ってもうね、はい、カージャンスでちょっと怪我でみたいなところも全部追うでしょ、ええ、そうですね、もうね、はい、もうこれと言わないですけど、まあまあ日本のね野球選手たちがね、はい、WBC 出てない選手でも NBB でね今その活躍を、はい、たくさんしてる選手いるんで、まあまあペナントレースをね注目してもらいたいなと思いますけど、はい、そうですね、はい、はい、まあでも WBC ね、僕も2006年出ましたから、ね、第1回大会、第1回でも WBC 第1回ってもう今みたいな WBC の盛り上がりないですからね。どんな感じでしたか。どんな感じでしょう。なんか野球のワールドカップってピンとこないっすよね。お、はい、日本の、まあ、いわゆるジャパンって昔ね、はい、ジャパンに入る、まあ、高校ジャパンがあったり、はい、大学ジャパンで、まあ、全日本を、まあ、ジャパンで、それってオリンピックですよね。はいはい、基本的にはオリンピックっていうところがジャパンのトップチーム、うん、なのでそこがやはり日本の野球の世界で戦う時の場所だったのが、
新たにまあメジャー指導で WBC というのができた時はなんか世界大会なんですけどそれほどこうどういうその大会が位置になるのかというのはあんまり感覚としてはなかったですね。まあ、国別対抗なんですけど、それが世界一を決めるって言われてもピンとこなかったですね。どういった位置でこう考えればいいのかっていう大会の位置づけとして、これはだ選手も監督もちろん、はい、王監督、まあ、メディアも含めて、多分めちゃくちゃ手探りやったっすよ。そうかもしれないですね。だから予選ラウンドって全然人入ってないですからね。今回東京ドーム、はい、もうチケット取れないでしょ、ね、そうです。抽選かなんでしょ。そうですね、ぜひ2006年のあのスタンドだったらもう寝ながら見れましたよ。いやいや本当に外野も半分ぐらいで内野も半分ぐらいで、初戦中国戦じゃないですか、はい、中国対日本の試合でいきなりそんなん言われても、うん、野球ファンってどう見たらいいか分かんないじゃないですか。あ、はあ、WBC やってるって言ってもそんなにだから来なかったし人いなかった、1万5000ぐらいじゃないですか東京ドームで、昔で言ったらロッテ対近鉄ぐらいじゃないですか。藤井寺、あ、多分1万人入ってないからな。多分それぐらい。いや、本当にナショナルチームだったのにっていうところからのスタートです。そうです。みんなが用意どんだったわけですね。見る側も、やる側も。NPB もエンタープライズがその時できたんですかね。NPB エンタープライズ、侍ジャパンの。みんな手探りで、スタッフも、まあ、各球団から集めてみたいなところで作り出したし、本当にチームとしてもいろんなスタッフがいないからどれだけの人が必要かもわからないんじゃないですか、はい、バッティングピッチャーではどんだけいるのとか、ブルペンキャッチャーってどのぐらい必要なのかとか、はい、で食事ってじゃどうなのとか、なので全然わかんないままスタートなんで僕ら荷物運びもしてたんですよ。あ、そうですか。であのゲージ出したりもそうだし、でボール片付けたりで、バッティングピッチャーなんてそんないなかったから、本当それこそ宮本慎也さんとか谷繁さんとか相川亮二とか、はい、まあ、ピッチャーはさすがに投げてないですけど、野手で投げれる人投げたりなんかでやってたんですよ。だから、まあ、それから遡ってそこからずっとね、今2023年 WBC いますけど、はいはい、今はもう、まあ、至れり尽くせりといいますか、充実した中で選手がやってる、振り返ると2006年って、まあ、本当に自分たちでこれどんな大会って言いながらもやってた記憶があります。まあ、あの当時は2005年にロッテが優勝してたのでマリーンズの選手多かったんですよね、なのでその中でも、まあ、宮本慎也さんだからは、はい、まあ、マリーンズ多いので、まあ、僕が年齢的にも中間ぐらいですかね、上には藤田さんとかいらっしゃって薮田さんもいらっしゃったんですけど、まあ、中間ぐらいなんでお前ちゃんとまとめろよみたいなのは言われたんですけど、まあ、でもチーム自体はね、若い西岡選手、今井選手、はい、2人小林博之選手、渡辺俊介で里崎、はい、まあ、本当に野手ピッチャーキャッチャーいたんで、そういう意味ではまとめやすかったですけど、まあまあ、みんな仲良くやってたんでね、僕はすごいやりやすかったんですよね。だから違うチームはロッテ多すぎるよってなるほど、まだ多すぎるよっていうふうに思われたかもしれないですけど、やりやすいところはありましたね。特にその印象に残っている試合というとはいかがでしょうか。まあ、でもね、どこから火がついたかってやっぱり誤審ですよね。ありましたね。西岡剛のタッチアップの誤審、あそこがやっぱり印象に、まあ、自分も投げた試合でもあるので、はい、僕がデレクリーに打たれたホームランがあれで助演男優賞もらえるんじゃないかっていうぐらい、あのタッチアップを生んだわけですから、上原浩二にはお前のせいで MVP 取れなかったって言われるし、まあ、僕が追いつかれたからでも、まあ、あそこ深く行くと、まあ、僕ボークじゃない、ボークもしてるんですよ。なんか指を舐めてとか、他チームは結構外国人投げた後バッて舐めてボールもらってやったんですけど、僕も同じようにやったら、僕はなんかそのプレートまでの距離が近いとか、はっきりした明確なものがなくて、で後ろだったらいいよっていう通訳の方も入ってマウンドで1回集まったんですけど、後ろならいいんだよって、プレートの後ろでちょっとペッて舐めたらそれもプレートが近すぎるんだよとか、なんかいろんなその言葉の誤解じゃないですけど、ああいうものもわからないまま、結構大谷投手も今年投げた後バッて舐めたりしましたけど、ああいうそのサークルの広いところとか、それも舐めたら1回吹いたらもういいよとか、なんかいろんなものが
結構そのいきなりアメリカのルール的なものの中でやらなきゃいけなかったんで、まあ言い訳とすればそれがあったんですよ。でボール2になって、それから3-1になって打たれてるんですけど、あのちょっとわからないこともあったんですけど、そういうのが初めてあの試合で結構そのアメリカ対日本の時に、こんなことってあるんだっていうのはすごい衝撃的っていうか、ちょっと動揺したのはありますね。それこそ本当にあのタッチアップの誤審でね、一度セーフで戻ってきてアウトって言って、まあ王監督出ていったけど、こんなのありえないってやっぱりそれは本当に衝撃的でしたね。でもそれこそメジャーリーガー、まあ、メジャーの選手と戦うっていうこと自体が、そうですね、まあ、なかったですもんね。そもそも日米野球があったでしょうね。日米野球が毎年か何年かに1回日本でやってて、まあ、それが一つメジャーリーガーと戦うみたいなところでしたけど、まあ、今回はまあアメリカになりましたから、はい、振り返ればそうやってオリンピックも大体キューバなんですよね。大体キューバに勝てないって言って、なんかメジャーリーガーっていうよりも日本はそのキューバに勝つ、メジャーっていうよりも そっちだったのが徐々にこう変わってきましたよね。特にこの、その2006年ぐらいからもちろんキューバとも戦いましたし、はい、アメリカともそうですけど、なんかまあ今年のキューバであったり、一時期強かったまあカナダとかオーストラリアとかもそうですけど、やっぱりこう、まあ、2006年から今まで振り返ると、やっぱこううまく世代交代であったり、いろんな戦略を日本の、まあ、NPB あのエンタープライズも含めて、はい、ちゃんとこう世代を交代して毎年強い日本チームを作り上げてるなっていうのはすごい、そこはすごい感じますね。今本当目標としてるのが世界一っていうところなんで、まあ、2006年ももちろん勝とうとは思ってましたけど、データもない中で、もう知ってる知ってないで、キューバの選手ってめっちゃ背番号変えるんですよ、練習の時とか予選の時とか。だから分からないんです、あれって背番号何番だったよねとかで、で変えてきたりするんで、そういうのとかはやっぱりありましたね。まあでもその準決勝が韓国で、そしてまあ決勝がキューバという、はい、あの時話みたいなする人いません、はい、ここ出られてる方で、はい、いただくことあります。変える準備してたとかって、はい、2006年、そうですね、あの本当に勝率、メキシコとアメリカの試合で、もうこの条件しかないよっていうところって、率で言ったら相当低い確率だった、 1% もあったのかなかったのか分かんないですけど、いやいやと思ってたんですよ。で、まあ、もちろん可能性がある限りはと思いましたけど、結構もうみんな準備してて、買い物行ったり、まあ、それで試合見たりみたいなんでしてる中で、あれよあれよと、いやいやってアメリカが負けんのメキシコねみたいな。当時だからメキシコがそんなに強いっていう感覚ないんですよ。今強いですけどね、メキシコ、ドミニカ、プエルトリコ。そうですね。でもオリンピックがやっぱり僕らが見てた日本のジャパンが戦う、やっぱり印象と残ってるのはオーストラリアとかアメリカ、アメリカも順で出てこないんで、だから本当にキューバ、オーストラリアみたいなところがちょっと強敵だったんですかね。もっとあったのかな、もちろん韓国、だからそういうところではアメリカとメキシコで、まあ、アメリカ勝つよ、あのメンバーだよって、チッパージョーンズいてとか、エロッドいて、はい、そうですね、ジータいて、ヤングいてって、こうそのメンバー、いやねって、でその得失点差でって、いやびっくりしましたよ。そこから また一丸となれたっていうのはありますけどね。でもまあその第1回大会というところで、まあ、指揮官が王監督だったわけですが、清水さんはその王監督からの直接の声かけなどはその大会中はあったんですか？いや普通にあの会話をさせていただくというか、まあ、あのチームの監督として、それまで僕王監督面識なかったですから、もうスーパースターじゃないですか、まあ、あの同じあのパリーグでしたけども、面識なくて、まあ、もちろんご挨拶していただいて、まあ、そんな中で、まあ、第二先発の中でも起用していただいたんで、アドバイスというよりもやはりこう世界一取らなきゃいけないっていう思いは、まあ、王監督はじめやっぱ強かったと思いますよね。それは言葉で伝えていらした？そんなにこう口数の多い方では僕はないと思ってるので、あの一言一言発するタイミングですとか、声掛けっていうのも王さん独特のやるんだっていうようなところで伝わるものはありましたね。本当に僕は運よく前行くと2004年のアテネオリンピックですと長嶋茂雄監督、でまた06年で王貞治監督、本当にスーパースターの方と野球させていただいたのは、まあ、すごく恵まれてたと思いますし、まあそういったところでプレーできるっていうのもね、あの本当に運が良かったと思いますけどね、僕は。そうですか。